ヘルキー元気たまき、霊感タロットのたまきのズバーっと自信たトークです。こんにちは。はい、今日のお題はじゃん、2月の中国とロシア、何が起きるかどうか、はい、占うと思います。毎週恒例、毎週じゃない、毎月恒例ですね。はい、基本的に1日にほどアップしています。個人鑑定の申し込み方法、動画概要欄に書いてあって、かつ先生はもう一人2月3日から増えます。はい、で、お知らせ2つさせてください。40歳以上のマッチングサービス、マッチウェル、本格的に始まっておりますので、ぜひ、いいねとかメッセージのやり取り通して、仲良くなってくださいね。で、ズバッとタロット、ズバッと叶える手帳、お年玉価格で販売中です。特に叶える手帳は、毎月のね、いつもの新月、満月の夜に絶対ライブをやってて、そこでこう書き込みながら自分の願いを叶えるぞっていう、ワーク形式なやつなので、ぜひ一緒に願いを叶えましょう。はい、さて、中国とロシア占っていきますね。ではまず中国から。はい、ズバッと出ました、中国。第4ハウスに神様がいる。なんだろう。でも逆に怖いよね。国土や領土に神様がいるってさ。神様って、これ今一本前で日本とアメリカ占ってさ、神様からのメッセージにあったけど、私にはなんかいい悪いの境界はないみたいな。って考えるとなんだろうなって、悪いことかもしれないなって、逆にこう勘ぐっちゃったりする自分もいる。ちょっと読み解いていくよ。まず、2月の中国、エネルギーあるかないかで言うと、背景がなんかどっかに逃げるみたいな、助けを求めて逃げるみたいな、借りてか、助けを借りて逃げるから、こう、穏やか安定みたいな感じなのね。うん。で、国民とその環境は、皇帝の逆、国民でしょ？なんかこの国の最高権力とかじゃなくて、国民が皇帝の逆。と、その環境、まあ、環境が皇帝の逆と思うと、なんか、超独裁的、まあ、もともと独裁的だけどね、さらに独裁的に拍車がかかるみたいな国が、かな。で、パートナー国との関係は、こう、警戒心みたいな。まあ、いいカードではあるけど、ちょっと警戒し合うみたいな感じ。で、お金、国内のお金は良くないです。でも、外国との貸し借りとか、貿易に絡むお金とか、株価はすっごい豊かな感じ。で、初等教育の環境政策とか、インフラ、あ、なんか、泥棒カードが出てんだよね、移動するカードとか。あんまり良くないかな。なんか、インフラ途切れたりに注意。で、高等教育の状態、宗教、司法、思想の環境も、あんまりこう、真面目じゃないね。なんか、こう、協力体制がなってないみたいな感じ。これですよ、で、第4ハウス。国土や領土の環境。第6ハウスと一緒に見て、両方悪かったら戦争かなって思うんだけど、第6がいいので、戦争ではないと思うの。神様カードが出てるよ。何が起きるかなみたいな。ちょっとこれは答え合わせしてみないとわかんないね。ここに神様カード出るの初めてだから。で、出生率、穀物生産高はいいです。はい。で、雇用状態、軍事関連も豊かなので、いいよね。で、国の最高権力、政府は正義なので、まあ、厳しい。まあ、厳しいけど、まあ、この皇帝の逆に通じるかな。まあ、ちょっと独裁的かつ厳しく、バッサバッサ行くかな、みたいな感じ。で、第11ハウス、政党議会、個々の豊かさは備えるカード。これはいいです。敵スパイ、テロ活動、打社会、陰謀。これはなんかネガティブな、あんまり、こう消極的なカードなので、別にそんな、うん、陰謀めいたことは特に少ない、活発ではないかなって思った。うん、はい、中国。第4ハウスの神様が気になるね。なんだろうと思って。はい、ではロシア。ロシア行きます。ロシア、ここまでめっちゃ平和やん。第4ハウスだけちょっと不安なカード出てるけど。なんだろう、この、ロシアの
すごい安定平和みたいな一言で言うと安定してる、ズバッと出ました。なんでこんな平和なん？日本にこのくらい平和な感じ出てほしいわ。うん、一言で言うと安定してる。揺るがない感じ。平和。平和なわけないんだけどね。まだウクライナとやってるから平和なわけないんだけど。ロシア国内だけで見るとすごい平和。まず国民とその環境、恋人でしょ？うん。なんかコミュニケーションが取れて、なんかまずこっから平和よね。で、パートナー国との関係は太陽が逆向いてるので、まあ、若干曇り空かなって感じ。で、お金、国内のお金はいい、豊か。ただ、外国との貸し借りとか、そう、貿易に絡む金銭状態とか、まあ、株価はないか、うん、なんか、それがなんか豊かさを失うは出てるけど、第三ハウス、初等教育の環境政策、インフラも、こう、優位な感じでいいでしょ？高等教育の状態、宗教、司法、思想の環境も堅実、安定な感じ。国土、領土の環境が若干不安？先行きが見えないみたいな。まあ、戦争やってるからね。まあ、不安、先行きが見えないといえば、まあ、その一言なんだけど、ここは若干こう不安かなっていうのは出てるけど、出生率、穀物生産高に神様カードが出て、マジで。今日神様カードよう売ってるね。で、第6ハウス、雇用状態、軍事関連もなんか、家族のカード、なんか、構造体みたいな、しっかり安定してるみたいな感じでしょ？国の最高権力、政府も穏やかな感じでしょ？政党議会、ここの豊かさだけちょっと停滞。まあ、でも停滞だからそこまで悪いわけでもなくて、敵スパイ、テロ活動、裏社会、陰謀。まあ、情報戦はあるかなね。ソードのカードは逆向いてるから、情報戦って感じ。でもまあ全体にさ、この、まあキーのカードもエネルギーあるかないかと、その背景もペンタクルのページにペンタクルの4っていう、安定、堅実、真面目みたいな、うん、カード。なんだろうね、この、どっしりとした揺るがない安定感、ロシアでした。はい。どこに着地するんだろうね、ウクライナのやつね。いつまで長引かせるんだろうね。はい、では日本の神様から中国とロシアへのメッセージ。いつも中国に出るやつあるじゃん。なんだっけ、大国主の神だっけ。あの、大和魂よみたいな。いつも、なんで中国に出るんだよみたいな、私がいつも突っ込んでるやつが、また出たら、それは すごいなと思うけど、さすがにそんなに出たら、ちょっと確率的に怖いよね。はい。では、日本の神様から中国へのメッセージ。やっとお国主の神が出なかった。少ない彦なの神。少ない彦なの神はね、ちっちゃいんだよ、確か。なんか、一寸帽子のように小柄ですが、あ、でも、大国主の神と共に国づくりを行ったんだ。あ、じゃあ、やっぱり、似てる感じなんだね、大国主の神と。一緒に国づくりを行ったほどの力の持ち主、明るくてユーモラス。医療とお薬の神様、健康を守ってくれるんだって。このカードを出た時はなんかリラックスしてとか、自分を癒してとか、そう、なんかね、体と心を休めてみたいな、そういう時、忙しすぎるとか、なんか疲れてないみたいな時に出るんですよ。なので、リラックスして健康に目を向ける時だよって、中国に対して。ね、中国ね、食品に何入ってるか分かったものじゃないしね、ちょっとね。うん。あの、中国の、ね、国民の皆さん、そろそろ健康に目を向けませんかみたいな感じって言ってますね。はい。シンプルに。はい。では、ロシアへのメッセージ。お、泣きさわめの神。なるほどね。女神様だね。可愛いもんね、色からしてね。泣いて、みたいな。そう、一言で言うと。これが出るときは、今までだいぶ辛かったよね。もう泣いていいんだよって。押し込めてしまった涙を外に出して、
いいんだよって。笑いたい時には笑うし、泣きたい時にはね、子供のように泣いて、なんかこう、すっごい本当に辛い時って涙流れないじゃん。もう限界まで辛いと、もう涙も流れませんみたいな状態になったことない。ね、そうなるんですよ。なんか、で、涙を流せるようになった、なるように助けましょうみたいな、そういう神様ね。あの、泣き沢めの神は、イザナミの御事が亡くなっちゃった時かな。それで嘆いたイザナギの御事の涙から生まれた女神なんだって。なるほどね。あとはね、なんか出産とか赤ちゃんとか長寿をもたらす女神様でもあるんだって。うん、あと、なんだ、そう、家族の絆を示したり、あとはね、そう、なんか女性への応援とかなんかそんな感じよね。泣くこと、自分を、そう、辛い自分をこう、癒すこと、エネルギー、悲しいエネルギーをこう外に出して、あと、赤ちゃんとか、長寿とか、そういうのをもたらしますよ、みたいな、神様。それはロシアに出てます。なるほどね。はい。そんな感じでございました。以上になりますが、中国、ロシア、こんな感じで。はい。いかがだったでしょうか。じゃんけんいきましょう。たまーきじゃんけん、じゃんけん、ぽい。パーなので、チョキの人の勝ちよ。パーばっかりな、私。なんかその日によって、なんかそればっか出しちゃうみたいな、なんか、あるよね。うん。はい。では、ありがとうございます。じゃあね、バイバイ、ありがとうございます。